羽田。画角が本当にちょっと前もやったな。いやーねーまだお昼ぐらい、うん、で今日は広州にフライト、はい、5時間ぐらい、はい、来すぎでは。でも上海が寒いって聞いた。まあね、もうあんま楽しそうでもありません。あれ楽しみですね、だいぶ。去年3回も、ね、海外行って、今年初ライブになるね。じゃあジャンプしてもらおうかな。あ、こっちちゃんも入って、いきなりあれがで、うん、いきなり着いたら広州。はい、じゃあ広州に行きます。ーせーの。ふみやくん、あれやんないと。あるかな。まだない。まだない。いや、あるな。それ北京だ。それだ。やっぱホノルルになった。到着。はい、着きました。コースはい。あったかいですね。あっち遠い。5H。スイカゲームしかしてない。スイカゲームしてた。スイカゲームしてた。進撃の巨人。見た。エピソード3の。お、え、どっから見た。めちゃくちゃ見てんじゃん。いやシーズン1のエピソード3。超3話。だからまだ1時間20分ぐらいです、ね。あれ最後エレン死ぬんだよ。もう言うね。もう言うね。エレンのこれからご飯食べに行きましょう。エレン死ぬか。バス。バス。なんかめちゃくちゃでかいバスに乗りました、ね、35人乗りで。35人乗り。10人ぐらいしか乗ってない。贅沢。で今から50分ぐらい移動してホテル着いて、よし、飯食って。酒だ、酒。酒。明日何かやる。その国の言葉で好きな一言が定番なんじゃないかな。滑った瞬間帰宅で。滑んないよ、海外だって思うじゃん。滑ったんだよ。誰がよ。そんな人いないでしょ、さすがに。さすがに自己申告制で滑ったよって人。あれ、顔伏せてください。いないんだよ、滑った人。女子生そんなわけないんだよ。顔伏せてください。こっちちゃんどこ。言うな。あ、名前出しとるやん。あれです。名前出しとるやん。もうみんな知ってるから、あの動画が出てるから。もうすぐにです。はい、皆さん、では、よろしくお願いします。3日間、8日間、乾杯。乾杯。ついに満を持して飯つきまして。満を持して謎バドワイザー。バドワイザーシュプリーム。合法。合法です。ここは何屋さんなの。牛肉鍋。牛しゃぶらしいですね。指導。多分順番でちょっとを作る。なるほど。ご自身で指導ですか。つけだれを作るんです。柔道楽しそう。そう、2人でさ、2人でも回してきてくれる。食べてくれる。なんで俺らやねん。地獄かい。全然肉とかしゃぶしゃぶしゃぶ食べたい。タレを自分でそれぞれ作るというスタイルのお店でした。日々さん、やっぱり醤油で。醤油とごま油とネギ。はい、シンプルめっちゃうまいわ。何入れたっけ。わかんないよね。僕パクチー大好きなんで、パクチー。ケイさんは。あれね、おい、醤油とごま油とあと黒い酢とネギと唐辛子、ニンニクと、なんかこの揚げ物っぽいやつが豆腐。今すぐ食いそうなの来た。あ、炒め麺的な。うまそう。久しぶりにあれやろうか、西馬飯やろうか。
いいよ。やっててやっててそっちで。終わったら教えて。あ、一回それに入れるんだ。なるほど。この間、はい、いや。喋ると同じやり方だなって。これ P 入るから少しでも響くの編集量いいよ、ピン玉ね。うまいっすか。うまいね、だいぶ美味しい。さすがに湯気タレがうまい。タレがうまい。タレのおかげ調合が成功してる。リーダー行きましょう。ビッグボス。何これ。美味しい美味しい。よく焼き派なんだ。はい、焼肉もそうだね。あなた。手だ手だ手だ。いただきます。ああ。しょっぱい。醤油じゃない。タレの話なんだ。タレ次第だよ。だからタレ次第言ってますよ。タレ次第。キーリーも行こう。キーリーちゃん。俺のやつね、でもタレっていうかな。タレつける、あえる系なんだよ。タレがね。タレがうまい。パラちゃんも行ってみよう。でもパラちゃんなんか特殊なの。俺ね、ちょっと辛いのにしてみました。うわ、辛そう。ちょっとパクチーもいいですか。うん、パクチーうまい。いや火をあめる。明日ライブだわ。うまいね。ライブ興味ない人たちじゃん。ライブといえば MC ですよ。違いますよ。ライブといえば MC ですよは違いますよ。大喜利です。違います。音楽です。全部煙が払ってるんです。進撃の巨人みたいになってるけど。何話まで見たんですか。シーズン1のエピソードしてる。エレン死ぬよ。お前言うな。お前言うな。ライナーは出てきた。ライナー巨人だよ。巨人なんてどういうこと。鎧の巨人だよ。こいつがいいんだけど。でかくなるの。でかくなる。ライナーでは穴開けたの。うん。で、こっから何も思わない。あ、でもそれを加味した上でおもろいのが進撃の巨人だから。そう。期待してて。任せて。任せて。一番いいとこなんだから。任せて。そうでもないよ。そうでもない。シーズン1のエピソード3で一番面白い。これやばく食べてから。サポートメンバー飯。うん、びっくり。アルミンが巨人になった時ぐらいびっくりした。あれはビビるよね。アルミン巨人なんだ。お前なんかウインナーをギュッとした感じ。蝶爪っぽい。それどころじゃねえな。アルミンの巨人になるんだもんな。蝶爪っぽい感じ。どんぐらい高い。結構硬い。面白いやつにしか許されないムーブしてる。でも皆さん言ってるこれはまさにちゃんとお前ら着地させた。これはまさに、これはまさに起きました。あの、もう知りません。これはまさに今日の本当くらいの優先に食べてよ。石川さんどうですか。ここにさ、どれに対して黒がいいんだよ。どれに対して。これはまさにボーイズドントクライのに出てくるあの牛を食べているかのような。例えに対して動詞が出てきちゃうとさ、相手に上手に伝わらない。ダメだし。地名プラス名詞で終わらすとなんかそれっぽくなる。広州の広州のこれはまさに。我那说到二十天呐。
東京駅とか、なんかいろんな人がメジャーのように食べる。どこまで？ちょっと違うんですね。今諦めたじゃん。諦めて説明入っちゃったじゃん。なるほどなるほど。違うんだよ。補足なんてしちゃいけないんだよ。奥行きを与えないと、どんどんハードルが。か、もう全く関係ない言葉を自分で作るかの二択だと思う。おぽおぽ、おぽおぽびしゃびしゃ。それはおもろい。おぽおぽびしゃびしゃ丸。これはまさに。これはまさに。アパラペ一品のポンポン。このフォーマットいけるね。今のいい。アパラペ一品のポンポロポン。くどい言い回しするよりかは全然マシだと思う。米米？なんだっけこれ。お米ですか。ミーフン、ミーフン、ミーフンをなんとビッグボス自らが茹でてくれます。ありがとうございます。これだいたい一人分で、まあ、ちょっと火の様子見ながら慣れてますね、なんかね。だいたいこの、はい、全部白いじゃん。端っこが透明に帯びてきたら食べ頃かな。透明に透明に。どんくらいが好き、硬さで言うと。あ、なるほど。僕じゃあちょっと固めぐらいで。オッケー、オッケー、そういうふうに。お、早っ、戻ってきた。サラサラサラ、すいません、はい、ごめんなさい、ごめんなさい。はい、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 あ、いいよ。音、はい、あ、美味しそう、美味しそう。はい、次誰行く。はいはいはい、お、はいはい、慣れてるな。今ちょい固めに。ちょい固め、了解。慣れてる。痛いね。ちょい固めだから、ちょい固め。ピロンピロン出てる。あれ本当はどんぐらいやってたこれ。結構やった。多分早いよ。早い。だって真っ白い。全く透明味は帯びてないですよ。自分でやってる。調理方法。いいとこまで湯がいて。じゃああとは明日のライブハウスでお会いしましょう。お会いしましょう。これが我々のマネージャーです。はい。そう、空いてるよって言ってた女の子4人ぐらいいましたね。まだいる。はい、DM 募集しました。3日目、おはようございます。朝、腹痛、胃痛に